こんにちは。リフォームの達人プロデューサー、山さんです。今日の小芝居はどうぞ。いやいやいや、こんにちは。旅するリフォーム営業マン、まえちゃんでーす。今日はフランスからお届けしております。はい。はい、ということで、その意図は？いや、ごめんなさい。今日は何も思いつきませんでした。用意する必要ないんです。ということで、ご期待をしている、アンジュさんからも、だんだん慣れてきたって言われてたんで、あえてちょっと意地悪、小芝居からスタートしますが、本題です。リフォームで、やっぱりこれちょっと大変かな、まんちゃんもたまに、我々ニトリの時も、ああ、これ難しいなって業界であるのがアスベスト問題。そう。アスベストの石棉検査が義務化という形で、今日のお伝えするのは、まさに昨日ズームオフ会がありまして、クーミンが、してくれた動画、今日お届けするんですけど、ビフォーアフターで、お風呂、トイレ、キッチン、で、洗面も、ファミユで、高さ85の洗面台。ただ、その前に、ちょっとこう、知識の中で皆さんに、これってあるんだなっていう内容、それが、アスベストなんです。まえちゃん、アスベスト、まあ、リフォーム業者からすると、また耳の痛い話、その検査、また費用かかるじゃん。でももう今、どんどん、もう完全義務化。これ、やっぱりしょうがないですよね。世の中の安心安全の流れですもんね。もう、ちゃんとしたところほどしっかりやってると思います。はい。はい。ということで、飲酒運転、昔やってた人が飲酒運転できない。携帯電話、ながら運転する人もいないでしょ？でも中には飲酒運転する人もいるし、中には携帯電話する人もいるじゃないですか。そういう面で言うと、正しい、やっぱりそういうことをちゃんと守る方とお付き合いした方が、職人の方のね、安全を守る。あなた自身が得する、そんなの私もったいないから嫌だ。職人の方、そういう風な形、健康被害出てていいんですかっていうのが山さんの考え方です。あなただけじゃなくて全員がハッピーになるような形において、これがあるということです。こう隠してやるとかね、そういったことは別に何の得にもならないですよっていうことです。まずはそこでリフォームアスベスト調査とはということになります。こちら、クーミンからいただきました。昨日から工事に入りました。朝にアスベストがどうしてもお風呂に、なるようで、皆さんマスクをして解体作業で挨拶だけして、お菓子は 2,3 日遠慮してくださいって来るのも言われました。お風呂は外見は、変わらずです。この後タイルを壊して宝のパネルにしますっていう、まあ、どんな、お風呂になるか。もうビフォーアフターの、ビフォーとアフターも見ちゃうんですね。こんな感じ。ドン！芋の放浪。すごい！キングオブスマス。いいでしょ？うわぁ。トイレもこんなんですよ。この、宝の壁パネル貼って。はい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 。あ、入れたんですね。はい。ネオレスト。で、こんな形で上はまたタイルの仕上がりになってるわけですね。で、こちらの方が奥行き65の、リシェルのカウンター奥行き。45じゃなくて65。リシェルしかないですよっていう形でリシェルのカップボード入れて、そしてキッチンは宝の放浪。で、うわ、白磁です、白磁。マット調。どうですか？いやー、言うことなしですね。いうことないんです。で、今日冒頭のお話はこれです。建築物等の解体、補修時な、石綿、岩油、石面、含まれる、建材の調査が必要です。令和4年4月1日から建築物の解体を行う前に実施する、アスベスト、建材の調査結果を都道府県に報告する必要があります。という形で、これも、実際に義務化という形になってます。それまでもどんどん義務化だったんですけど、それをね、もう知らないふりしてた。なんとなくそういう感じになってた。まあ、言えば残業とかも、なんか建築だけあと遅れてたみたいなね。そういう風なものと全部、どうしてもね、この辺が難しかったところがもうどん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 ハードル上がっても、義務化完全っていう形で事前調査結果。これもうニトリ時代もどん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 、上がってきましたよね。最初の段階から。もうやってなかった時代から。本当にやらないといけなかったですけど、やってなかった時代も、リフォーム会社だらけでしたよね。そうですね。まあみんなやってないから、こっちがこう、正直にやると、見積もりが高くなって、負けてしまうから、みたいな形で、最初は見て見ぬふりみたいなのがあった時代もありましたが、もう何年も前から、しっかりやるようになりましたよね。はい。ということで、1年前にも、山さん、アスベストの、山さんスペースアスベストとか、お風呂値上がりするなぜみたいな感じとかね、いろいろあるんで、そちらまた動画チェックしてください。ただもう、世の中的にこうなってますね。啓蒙活動も含めた形で、リフォームナビでは正しいリフォームを広げる、契約書も結ぶ、そういった面で言うと、しっかりと、安心安全なところと契約されて、工事してもらうことがあなたにとってもお得な、安心なリフォームを広がっていくことだと思ってます。ということで、早速ですが、給水会の配管工事もしているので、そちらの業者さんが検査に出したようです。もうキッチンも解体して、こんな形で横引き配管。
こんな、洗面、トイレ、お風呂、こういった配管工事もずっとパイプスペースのところも転がして、この後トイレがどうなるんでしょうか、楽しみに見てください。これもパイプスペース。逆から見たらこんな感じで、押し入れっていうか収納みたいなところの中にこういうパイプスペースがあったんでしょうかね。まだ途中ですが、あ、いや、途中の段階見せてくれましたね。タカラスタンダードで側面のトイレのパネル、床もパネルで三月のクロスが上段、これクロスか。クロスが上段になりました。上段の棚は注文し、釣りとかな。下の、白い台はそのまま今残しました。とうとうのタンクレスネオレスト、トイレグレーが最後に、取り付けます。おー、綺麗ですね。で、こちら、31年間のサンルーム、結露でひどいことに。これやっぱ、リフォームするからわかりますよね。そうですね。あの、壁の裏側、在来浴室とかもそうですけどもね。小さな隙間から、こういう水分入ってますからね。内部結露をしているこのサンルーム、寒暖差の差ということ。それから、まいちゃん今言われたように、タイルが古くなっていくと染みてくる。だからこそ、解体をして初めてわかる。わ、こんなひどいことに。サンルームの左の角と右の角の、ところで冬は、ガストーブを使用していたので、サッシの水分を取っていたんですが、取り切れてなかった。ガストーブ捨てました。今度からエアコンで暖房したり、ダイキンのセラムヒートを使用することになりました。ああ、もうよかった。できたら皆さんと、これからもズームオフ会でお話をしたいです。クミ昨日来てくれまして、盛り上がっておりまして。ヤマさんの必ず、動画すぐに見てチェックチェック変更したりして、その結果今度入るリクシルの奥行き65。さっき冒頭やりましたね、アフター。見事入れてましたね。キッチンボードです。タカラスタンダードのキッチンはレミューの白磁。我が家に早く入りましたが、まだビニールカバーされてましたという形のところから、どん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 仕上がっていく、このビフォーアフターのルポ、こちらの方も、つどつどクーミンの方からいただいておりました。ぜひ皆さんもシェアいただければと思います。キッチンボードのスイッチです。この、背面の奥行き65の方ですね。クラン、ガラスを縦に貼ってもらって、最後の、上下は黒い目地でお願いしました。ちょっと見づらいかもしれないですが、上と下、上下、黒い目地っていう形で、目地もちゃんと決めてくださいねっていう話。で、カウンターが渋いグレーズグレーにしたので、釣り戸棚の下、あ、本当はブラック。かっこよく決まりました。まあ、じゃあいかがですか、この辺のこだわり、色。いや、普段見落としがちなところまでちゃんと色を考えていて素晴らしいと思います。そうですよね。で、キッチンのスイッチは冷蔵庫のところの左上、ちょっとこれ、カップボードの逆側ですけどね。後ろはキッチンにあります。ということで、こっちの方にあります。ベランダの外にゴミ箱になります。ということで、ゴミ箱までちゃんとしてよって言ったら、ゴミ箱はベランダに置くという形。こちらが西になります。で、この、上吊りの引き戸、1面と2面で開くドアで釣っているので、下が綺麗です。あ、なるほど、下レールじゃない。私が掃除しやすいようにしました。娘が言ってくれました。台券で探してもらいました。なるほど、いいじゃないですか。こんな感じで開口部が大きく開きます。リクシルの内窓、エコ窓です。大工さんが中に足を入れてくれて、クロスが後になったので見栄えもいいです。乳白色のガラスも採用です。どういうことかなと思うと、こんな感じ。乳白色。さらに、こんな感じで。で、内窓にすると大工さんがすぐに足、内窓重たいからと、この窓の下のところにこんな感じで、ここに下のところに桟木を入れて枠を持たせてくれた。こちらの方の配慮があって、乳白色いいですよ。こちら、点検で赤錆が、お風呂の方の、排水のところ。で、見てもらったら、ただ拭いただけ、こんな感じです。一番高いもの買ったのに元売りしてくださいとお願いしました。厳しいかなと言いながら、ちょっとこれアップ見ると、こんな感じで。まあ、じゃあこれ、もらい錆。もらい錆ですよね。もうリフォーム特有の終わった後の、ね、再度、水を通した時の錆ですよね。はい、何回も、リフォーム でも言ってますが、キッチンであったり、お風呂であったり、配管を一時的にこう切り回して止めます。そして止めといて、ボーンといった形で、中に鉄粉が残ってるんで、その鉄粉を全部出し切って流さないといけないんですが、当分出続けるんです。これがこのステンレスのところと、鉄粉のところの異金属の電位差で錆びてしまったという形なんですね。まあ、取れますけどね。で、私も山さん、他の失敗の動画を見て、いろいろチェックしてました。検査日、明日で、業者にはメール入れてあります。今日、現地には誰が来る予定なのか、後で聞いてみます。タカラスタンダードのアルカリ4水も倒れていて、水が出なくて修理になっています。一週間前はボトルがまっすぐ立っていたんですが、ということで、まあ、いろいろと、業者も入って最後の佳境、そしてこちら、エストラップ、言ってました。なるべくつまらないように、もうこういうふうに、こう、網とかそういうので、こう、しっかりこして、つまらないようにしますと。で、このスポンジ、
そう、キクロン、ちゃんと設置してありました。もともと入ってるんですね、宝のキッチンにね、やっぱり。で、気になったのが、この床のところ、宝スタンドのキッチンの一番下を白い目地で止めてくれていて、虫が苦手。ここに、ゴミ、ゴキブリ、入っちゃうっていう感じで隙間、床のフリックに対してまっすぐなキッチンを入れると隙間空きますよね。まあじゃあここの隙間に対しては結構やっぱり後でお客さんからコーキング出ないのとか結構言われてましたよね。はい、ね、完成した時にね、あれなんか下ずれてるけどみたいな形で、ね、コーキング、ただコーキングだとあんまり分厚いとね、切れちゃった、入らなかったりとかいろいろあって、何度かありましたね。はい。今、パナソニックとか高級キッチンは、下のそのキャビネットのところがパッキンがついてあったり、ちょっとこう、今の、床がどうしても、蓄電層ともに斜めになってたりすると、それをうまくカバーできるようなものになっています。リクシルの方は一番下が隙間はないですが、不安になるので、今日、一応同じように黒かな目地をしてもらえるか聞いてみて、いいかなと考えています。こんな感じのところですね。で、明るくなったキッチンで、分電盤も変わり、スイッチもこんな形で。そして、使ったキッチン。ここがね、ちょっとこう、フラットで、天板のとこ水返しがなくて濡れるっていう形もちょっと、声が聞こえてました。こんな形で、マグネット。やっぱり掃除道具も、浮かせる収納、いいんじゃないでしょうか。お上手。こんな感じで。ね。お風呂、はい、とっても工事、早かったです。鋳物の放浪、入るの楽しみです。いいですね。綺麗。で、ドーンとあったネオレストがこちらの方。まあ、じゃあなんか見てもやっぱ綺麗ですね、これね。いや、やっぱりあの、宝さんにあったこの腰パネルね、舗装清掃性もあって、で、匂いも抑えられて、で、見た目も綺麗ですね。はい、とってもこのクロスとも色が合っている、そんなトイレの上手な上級者。で、白磁のレミューが出来上がりました。パネルも山さんに言われたようにギリギリまで貼ってもらい、冷蔵庫のところですね。冷蔵庫の後ろもパネルに、右の壁を予算の関係もあり、無理をしないようにしました。左側のキッチンボードは、リクシルのリクシル、SI のグループ5のシルキートープです。奥行き65。だからレミュープラス、リシェルの組み合わせ。全然問題ないですよ。こんな感じで。これ、セラミックですね。色からして。かっこいい。4段引き出し。おしゃれ、うん、ドン。これ、すごいですよね。いいですね。あの、白磁っていい色ですよね。はい。あ、うん、これはあれでしょ、リシェルです。そうなんでしょ、だから私も間違ってない、うん。白磁プラス、リシェルの色が合ってるんですよ。トープなんだ。あ、そうだそうだ、うん。だからこんな感じで、奥行き65を持ってきても、セラミックトップ持ってきても、いろんな形で組み合わせする。うん、メーカーが一緒じゃなくても大丈夫ということですよ。こんな感じで。こっち、白磁になっておりますね。うんうん、で、さらに言うと、山さんの風水相談。これね、根本先生、あの、リホペガメンバーで。リホの部入ってる方ご存知ですし、YouTube 見てる方も、風水って、やっぱり風水、皆さん気になる方もいらっしゃるんですよ。風水相談して、根本先生の方にもご相談した。そんな形のリフォームでした。LINE 登録で定期的にプレゼント配信してます。ぜひ山さんとお友達だってコメントスタンプくださいね。今日はアスベストの問題も含めた形で、リフォームあるある、いろんな形のトラブル含めた形で、まえちゃんとモライさんも含めてご紹介させていただきました。いかがだったでしょうか。はい、まえちゃん、最後こちらの方、今日の、まとめといいますか、ご感想いただければと思います。はい。やっぱり、ビフォーアフターを見るのが一番リフォーム検討している方も、楽しいし、参考になると思うので、特にもらいサビ、何度でも配信しないと、やっぱりその時必要な人しかアンテナ立ててないと思うんで、何回でも言っていきたいですし、ビフォーアフターもたくさん、どしどし、ください。お願いします。ということで、画像シェアっていうところありますので、どしどしお待ちしております。アンケートもそこにありますんで、ビフォーアフター、ビフォーとアフターとアンケートいただけると、山さんの方で、そちらの方に動画にして皆さんの思い出、そういった形で、シェアしていきたいと思います。まさに、あなた自身が、あなた自身の知識をまた他の方に引き継いでいって、それをどんどんリフォームの輪を広げていきたいと思います。昨日もズームオフ会、もう盛り上がって、そこまで使ってんので、そこトラップ、そこ罠だみたいな感じで、やっぱり、そういった生の声聞ける、ショールームでは教えてくれない、メーカーもなかなか大きな声で言えない、そんな内容を、皆さんでぜひ、学んでいきたいと思います。せーの、必ずできる、いらっしゃい。じゃあ、まえちゃん、次回のネタお願いします。はい。